魔力の本流よ。かの者の剣となれ。かの者の剣となれ。かの者を守る盾となれ。かの者に風のごとき軽さを。かの者の剣となれ。これでもっと戦える。いかなる力であろうと扱いこなしてみせよう。この力は我が信念の表れ。わしが力押しだけではないところを見せてやろう。力の高まりを感じる。もう今はあなたの生きてあなたにその力。俺の剣を受けた。覚悟しなさい。また強くなったぞ。闇のない世界になった今、私たち光の末裔ももう存在する必要がなく。お日様、さよなら。光の末裔のさ、政権もある。いや、終わりじゃない。アルハザードをめぐる戦いは絶えることがない。人々が魔剣の力を必要としなくなる時まで。負けるわけにはいかない。
出しちゃおうかな。我が必殺剣受けてみるがいい。力の差もわからぬ愚か者めが。私の強さと美しさを、その目に焼き付けな。受けてみるがいい。火竜流星波。遊びは終わりだ。
なんか、お前なんか